おはよう。バイバイ。榊と綾峰はどうした？知らないって。そんな。タケル、なら私たちも。だけど、わかった。メイヤーさん、信じることも必要だ。榊も綾峰も本気で我々を裏切ったりはしないとな。タケル、私たちは万全の用意を整えて待っているぞ。勝負は明日だ。何してるの？そんなつもりないわ。あ、別に。それはね。でも初心に帰ろうかと思って。さすがにね、あの島までは行けないから。一人で、考えてた。話し相手になってくれるなら。私と話してもつまんないわよ。そう。なら、いいか。どうして？いいわよ。
私があんな風に言われて黙ってるとは思ってないでしょ。奇跡的にね。続きは？そう。寒い。期待に添えなくてごめんね。で？何も知らないってことは平和ね。なんだ、ちゃんとわかってるのね。それはソクラテスよ。でもまさか、ここで白金がそんな言葉を持ち出してくるなんて思わなかったわ。いいわ。それを自覚してるんなら、教えてあげる。アヤミネの言葉の意味。難しいことはないわ。私の父が現在の内閣総理大臣だっていうだけよ。親の七光でこんなところにいるんだもの。逃げようと思えばいつでも逃げられる。そういう意味。苗字で想像できなかった？玉瀬事務次官が来た時、私が付き添いに選ばれた理由。今ならわかるでしょ？けどね、言っておくけど、私はそうやって逃げ帰るつもりなんか毛頭ないわ。それをするなら、初めから徴兵免除を受けてたわよ。財界、政界、いろんなところのごく一部の人間はね。でも、私はそんなこと、我慢できなかった。だから逆に志願してやったわ。まあ、帝国軍に志願したはずが、どういうわけか国連軍の訓練校にいるっていうのは、ご愛嬌かしらね。聞いた話じゃ、私の志願を取り消そうとして、父が画策したけど、軍と折り合いがつかなくて、双方の妥協点として、最高峰任務である国連軍横浜基地にって話らしいけど。それならそれで仕方ない。私にとっては訓練兵であることに変わりないからいいの。ここから実力で上に進んでやるわ。この国を守るの。この手でね。すごく意外な言葉を聞いた気がして。そう、嫌味臭い自慢話に聞こえたかと思って、ちょっと罰が悪かったんだけどね。その通りよ。昨日も言ったでしょ。確かにそうね。私もまだまだ未熟だわ。全然違うでしょ？まったく。私も臨機応変が悪いとは思ってない。だから、アヤミネの言いたいことはわかる。茶化さないで。むしろ臨機応変さは重要な要素だと思うのよ。臨機応変とは、あらかじめ決められた作戦に一刻も早く復帰するために発揮されるべきだわ。わからないの？アヤミネの行動は
結果さえ作戦通りに終わればいいっていうだけの身勝手よ。あんなもの臨機応変なんて言えないわ。結果往来？また白金語？頭で考えた作戦がその通り確実に進むことなんて少ない。気象条件なんかでも簡単に左右されてしまうし、突発的なアクシデントもある。一日遅れたらそれをどう取り戻すかが臨機応変で、いきなり木によじ登ってその場から攻撃し始めるのは全然違うわ。そうよ、いくら戦闘に勝利したってそれはたまたまよ。白金にだってわかるのよ。あやみねがわからないわけないのに。え？何よ、事実を事実として言っただけじゃない。話の腰折ったくせに。そりゃね、そりゃ私だって木によじ登る方がいいと思うような時だってあるのよ。私たちはまだ訓練でしか経験していないけど、教官の作戦指示よりは私の方が優れていると思うこともある。別に教官を超えなければ私たちは第一線で戦えないんだから。白金だって教官を驚かせてばかりでしょ。戦術機操縦では他の部分でもある意味驚かせてるけど、きっとあやみねだって私と同じように思うことはあるんでしょ。というよりそう思うから勝手に行動するんだわ。でも戦場ではそれじゃダメなのよ。作戦にどんなに疑問を持ってもそれを忠実にクリアしなくちゃいけないの。そこに疑問を挟みたかったり自分の考えを通したければ自分が作戦立案者にならなきゃダメなのよ。その通りよ。私は私の守りたいもののために力が欲しい。そのために上に行きたい。命令に忠実な軍人になることが早道なら私はそうなる。あやみねはこれを分かっていない。あやみねだって好き勝手やりたければ力を手に入れるしかないのに。彼女も子供じゃないんだからこのことは分かってるはずなのに、現実逃避しているだけなのよ。じゃなきゃ精神的に幼いのね。もちろん本気で思ってるわけじゃないわ。そりゃ正直彼女のこと気に入らないわよ。けど仲間だもの、期待も信頼もあるし、そうしたいと思うわ。あるわよ、いつも言ってるわ。それはそんなこと言えるわけないでしょ。あ、そうかしら。ああいう人だと私は思うけど。私が言っていいことじゃないわ。さあ。あんたってほんと世間知らずっていうか、浮世離れしてるわよね。
新聞報道されたし、前に父親絡みで聞こえてきた風聞もある。ある、と思う。え？それは、認める。そうね。今さら、今さら、そんなこと言えないわよ。分隊長よ。あ、え？あ？何？突然。何勝手に話進めてんのよ。バカじゃない？バカね。それ、何でもいいわけよね。注文の多い、何でもね。まあいいわ。すぐには思いつかないから、もう少し待って。何でもいいのよね。わかったわ。じゃあ、戻りましょう。いい加減寒いわ。じゃあ、行くわよ。ありがとう。なんだか、さっぱりした。先に行くわ。白金？何をしている？闇ね。ハンガーで見かけたが、何やらこそこそと隠れるように姿を消したぞ。ついさっきだ。あ、おい。あ、チュン。分かってる。ちゃんとやれって言いたい。ちょっと難しい。マジでムカついたから。作戦はその場の判断。目標が攻撃能力を持ってたら全滅してた。分隊長様はそれが分かっても隊列は崩さない。崩さないよ。すぐに元に戻そうとする。
相手に攻撃能力があったなら散開した方が安全。訓練だからその要素を無視していいわけじゃない。あの目標の想定は戦術機だった。判断を誤ると全滅するか撤退する羽目になる。私は絶対に撤退しないよ。絶対に撤退しない。敵前逃亡罪で投獄された。ただそれだけ。白金、両親は？ごめん、嫌なこと聞いた。白金、本当にこの世界の人間？新聞読まないの？世間知らず。投獄されたの、父さん。嫌なこと聞いたお詫び。意味のない話したね。父さんは帝国軍の中将で、作戦行動中命令を無視して撤退した。知らない。問題でもない。敵前逃亡なんて許されない。うん、そう、そう思うことはあるよ。だから嫌になる。分隊長様の作戦できないくせにこだわる。だからその通りにしていたら全滅するか撤退するか。敵を前に撤退はしないよ。でも全滅もしたくない。分かってて死ぬのは無駄死に。無能な指揮官の作戦はその二通りしかない。帝国軍は父さんから全部を奪った。母さんからも、私からも。父さんのしたことは許されない。でも軍はあんな無能なのばっかり。なのに私たちから全部奪ったの。わざとらしいぐらい軍人然とした態度、気に入らない。匂いが違う。あの人は偉くなることが目的。うん、知ってる。さあ、もともとああいう人。
人は国のためにできることをなすべきである。そして国は人のためにできることをなすべきである。父さん、父さんには失望したけど、その教えには従ってる。従える。真理なんだと思うよ。それは、やってる。やり方がわからない。そうだね。そうだね。わかった。協力する。いい考え。お願い聞いてくれるならいいよ。一つだけだから、ケチケチしないで。決まりだね。負けるよ。なら決まり。そうだ。嫌なの？お願い。
うるさい。もう。